明けましておめでとうございます。遠藤です。第8回の1月4日水曜日、大引けを迎えました。今日のトレーラー皆さん、いかがでしたでしょうか。今日は案の定と言っても良い動きで推移しておりましたね。それでも多くの方は今日は買いだと、買いでキープしていれば大丈夫だと言っているようですが、今日のこの日経平均チャート、今表示されておりますけれども、この分足ですね、こちらを見る限りどうでしょうか。まあ、例えば5分にしましょう。分足チャートを見る限り、主力銘柄を買った多くの方々ですね、朝方のギャップダウンスタートした銘柄も数多く散見されておりますが、安いから朝買ったという方々、主力銘柄を買った多くの方々は振り回された、マイナスで終えているはずであり、または5番をスカッとしていることが想像できます。だから今日は買いはリスキーと、特に12月はこの動画においてもですね、何度もこちら皆さんにお伝えをしてきております。そして今日は大幅に一段安と、この結果になっております。冷やしチャートで見ても2万6000円を終値ベースで割り込んだということですね。7203トヨタにしても、7201日産自動車にしても、昨年来の安値更新している現状があります。安いから買いというのであれば誰でもできますし、下がったら買う、下がったら買う、できますしね。全証券会社が公表しているように、国内で口座開設している個人の半数以上が年間評価損益マイナスになっている現実、多くの人がですね、重く受け止めるべきだと思っております。個人の特徴としては、ちょっと利益が出たらすぐ売って、でさらにまた買って、マイナスになったらそのまま放置ですよね。下がったらまた買う、正しいチャート分析もせずに、損勝利大とは真逆ですよね。つまり損大利小になることはもう目に見えております。同じようなことを続けないようにしてください。変えてください皆さん。皆さん、目先のとにかく利益に飛びつくことは絶対にやめるようにしてください。大きな利を逃してしまっています。この思考、ある意味この思想ですね、これが抜けない限り勝つことはありえない、そう2023年思ってください。新たに今年から株式投資を始めようと思っている方もいらっしゃることでしょう。また、これまで負け続けていて、それを今年はプラスに変えたい、絶対に変えたい、そう強く願っている方、注意してください。ファンダメンタルだけではなく、テクニカルチャート分析をしっかり行っていただいて、機械的に動けるようにしてください。感情を入れないようにしてください。そして価値株ですね、我々行っているサービスにご興味のある方、以前これまで入会されていたけれども、一旦もうやめたという方ですね、再入会お考えの方は、ぜひ我々と一緒に戦って勝利、2023年勝っていきましょう。ということでですね、宣伝のような形になりましたけれども、今日注目銘柄はありませんので、デイトレの振り返りありませんので、明日用のですね、デイトレ注目銘柄を紹介していきたいと思っております。なお、この YouTube チャンネルでは今後も皆さんにとりまして、プラスとなる情報を引き続き発信していきます。この YouTube チャンネルがまだの方、登録まだの方ですね、今すぐ登録をしてください。定期的に旬のセクターのことですとか、全体相場の流れについてなど、最新の情報を皆さんにお送りしていきますし、皆さんから何か聞いてみたいというようなこと、リクエストがあればですね、こんな話をしてほしいということがあれば、そういったご意見もお待ちしております。また、今ご覧になっている方は、いいねボタン、グッドボタンですね、一度押していただけましたら幸いです。ご協力お願いいたします。では、明日用の注目銘柄についてご紹介をしていきます。明日用の注目銘柄は6銘柄ほど見ております。一つ一つこちら見ていきましょう。まず1つ目、5247、今日ストップ高つけました BTM、IPO ですね。発値形成後、今日で5日目となります。幸先のいい今日はスタートダッシュということですね。プラス 24.70% で、出来高172万2700株、出来高伴いながらの一段高となっております。今日のストップ高は9時22分、も朝方ですね、ストップ高をつけております。宮城町の成木買い注文分96万7500株を残した状態でのストップ高、明日さらにもう一段の上げが入るか見ていきましょう。2つ目、5240、モノアイテクノロジーです。大きく売りに押されていましたけれども、12月29日、安値をつけてからの陽線、3営業日連続陽線が陣。今日のストップ高は1377円、惜しかったですね。今日の高値が2時40分に1370円まで上昇しましたね。
上げていきました。あと7ピックというところでその後沈みました。結果プラス 22.56% のプラス、上場してからの高値ですね、21日の高値1469円を上に抜けていくことがあればということで見ております。12月21日につけた高値1469円をまずはこれを捉えるかということで見ていきましょう。3つ目、8795 T&E ホールディングス、日経平均採用銘柄となります。直近高値をブレイクしていきました。今日いいですね、商い伴いながら12月の高値ブレイクしていきました。プラス 3.36%、まあ、それでもですね、先ほどの IPO 銘柄と比べると動きはゆったりとした動きとなっております。出来高は389万8700株。こちらも商い伴いながらの一段高となっております。今日付けた高値が2時22分、1974円をつけております。これをさらに上にブレイクしていけるかどうか注目をしてこちらを見ていきましょう。なお、こちら日経平均採用銘柄で、延期賞金ベースで見ても、信用産ベースで見ても、空売りの多い銘柄となっております。今日は踏み明けという形で、売り方の買い戻しも交えながらの一段高となっております。もう一段明日開けていくかどうか T&D 見ていきましょう。4銘柄目、8337千葉工業銀行です。こちらも先ほど言いました T&D 同様ですね、売り方多い銘柄となっております。上髭の部分、12時半につけました478円をさらにブレイクしていけるかどうかに注目をして見ていきましょう。もし478上に抜けることがあれば、まあ、売り方の買い戻しですね、いわゆるロスカットももう一段の上げを助長させる動きにつながっていきます。さらなる買いが入るかどうかも注目をして千葉工業見ていきましょう。5つ目、9519レノーパ、日経500採用銘柄となります。ショートレンドで見ますと高安切り下げというチャート形状となっております。マイナス 5.76%、今日は215万2400株の商いとなっております。まあ、できるだけ急増しているわけでもありません。まあ、陰線が次元しております。直近安値をブレイク、もう一段の下げが入るか、こちらも見ていきましょう。値の場です。空売りとなります。そして最後6銘柄目です。1605インペックス、こちら日経平均採用銘柄となります。先ほど見た T&D 同じく日経平均採用銘柄と真逆ですね。こちらちなみにこれです、T&D がこちら、インペックスがこちら、真逆の動きとなっております。今日は直近安値をブレイクしていきました。マイナス 4.22%、 出来高976万1100株となっております。上ヒゲをつけた状態でのローソク足、さらにもう一段の下げがあるかどうか、今日9時19分につけました1333円を割り込んでいくかどうか注目してインペックス見ていきましょう。こちらも空売り戦略となります。以上6銘柄となります。の日経平均に関しましては、冒頭でお伝えしましたように、こちら一段安となっております。マックリに関しましても、一目均衡表に関してましても、買いではありません。下向きの移動平均線の下にローソク足がある状態、日足チャート、そして週足チャートにおいても同様です。下向きの移動平均線の下にローソク足がある状態となっております。買いはかなり今リスキーという状態です。まあ、そういった意味でですね、スイングトレードの方はですね、とにかく無理をしないということを前提として、トレンドが成立している銘柄への短期勝負、または日をまたがないデイトレードにて、とにかくルール、これを徹底していただいて、感情を入れずにですね、安全に利益を重ねていきましょう。それでは本日はここまでといたします。皆様のチャンネル登録とグッドボタン一度押していただけましたら幸いです。最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。明日は8時45分から全場デイトレ生配信を予定しております。会員の方は明日8時45分から全場デイトレ生配信、しっかりと利用を取っていきましょう。またご入会希望の方はぜひですね、事務局方にお問い合わせいただくか、あるいは直接ご入会いただければと思います。2013年トータルで勝利すべく戦っていきましょう。ではまたお会いしましょう。失礼いたします。